はい、どうもミスター X です。朝からスピーチ取ってまいりたいと思います。よろしくお願いします。飲食店が結構あれですね、お弁当屋さんに変身してますね。まあ、私がよく行く、居酒屋の中の一つがですね、弁当屋と立ち飲み屋さんからね、弁当屋さんに変身しておりました。先ほど看板が上がってましたね。いやー、みんなね、業種業態を変えながら頑張っておられるんだなということで、いや、素晴らしいですね。我々チームもですね、しっかり、まあしっかりとというか、求められているものを提供していくだけかなというふうに思います。まあ、今どうですかね、求められているものっていうのは何があるんでしょう。まあ、仕事がない、まあ、仕事がないなかったり、あとは、まあ、仕事がないですから収入が減った、収入が減った、まあ、これについては一部ね、国が一人一律10万円配るよっていうのを言ってますね。すごいですね、国が10万配るんですからね、何にもしてないのにね、その国にいるだけで10万円がもらえてしまうというすごい政策でございます。あとはお金がないでしょう、仕事がない、そしてお金がなくなっていく、で将来の不安ですかね、これから先どうなるのかわからない、先が見えないっていうところがとても不安ですよね。不安、まあ、この不安も取り除いていきたいですよね。不安も取り除いていきたい。であとはそうですね、やっぱり、まあ、ストレスですかね、ストレス、まあ、家で引きこもってるというか、まあ、家でねずっといるとストレスがどんどん溜まりますし、まあ、このストレスをね癒しでなんとか解放していきたいなというふうにね考えていらっしゃる方もいるんじゃないかなと思います。まあ、本当に外に出てね、外でできるだけ散歩したり、あとは散歩ぐらいなのかなっていうふうにね、ちょっといろいろ考えていく、そして自分のストレスをねどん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 減らしていく工夫を、まあ、YouTube でもね結構いろんな YouTuber の方がいろんな提案を宅飲みしたり、まあ、いろんな遊びをですね、紹介しています。じゃあ在宅で、じゃあ在宅でいつでも好きな時に働けるっていう仕組みをですね、仕組みというか、まあ仕事を、まあ、誰と契約するわけでもなく、契約ではないんですが、まあ、できるものとすればね、我々が今お伝えしておりますトップバズかなというふうにやっぱり考えますね。お金がかからないので本当にやってほしいなと、ぜひともねやってほしいし、リスクがないんですね。リスクがない、お金が出ていきませんからプラスでしかないんですよね。使うのは自分の余った時間だけ、余った時間を使ってお金を稼いでいく、ただただそれだけ、ただただそれだけなんですよね。でそれあとは自分でやるかやらないか、それだけでございます。ぜひね、そうですね、まず1週間やってみるのがいいんじゃないかなと思いますね。で我々の場合1年8ヶ月ほどやっておりますので、18回ですか、あ違うな、20回トップバスから収益が自分のペイパル、そして銀行口座に入ってきてます。
20回ですね、20回連続で、そんなのがあるんだなっていうね、未だに、いやすごいものに出会ったもんだなとは思いますけども、ぜひね、このトップバズを使って少しでも収益のね、生活費の足し等々に自分の夢のためにね使っていただければ、幸いに思います。ぜひね興味ある方は、うまくいってない方ももちろん、トップバズでうまくいってない方ももちろんね、お問い合わせいただければ、何かしらのアドバイスができるかと思いますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。あ、無料プレゼントもやってるんでね、LINE アット登録してください。よろしくお願いします。では最後までご覧いただきましてありがとうございます。新大阪です。